日かっこまだ終わっていない。これはお昼に半分だけ食べて夜前に半分。今日はなんか夜が肉のお弁当なんですね。だから肉だけ食べて、たくあんも食べて、あとお昼のオムライス食べます。ちょっと今日はお腹空いてる。いつもなんかそんなにお腹空かないんですけど、昼何もまだ食べてなくて、昼まだ食べてなくてモカちゃんが歩いてる、ショールームしてる。イエス、入る？あった、衣装着ちゃってるの？いや、顔だけ、ここにモカちゃんの顔です。目だけ、前髪めっちゃノリノリで歌ってた今。マジ？いいじゃん、シュールだな。ご飯食べないの？ほら、目でかっ、食べない、目大きくない？ほら、ホラー映像、ホラー映像。ね、筋肉痛でつらい。私波動しても筋肉痛がなかったよ。初めて右腕筋肉痛になった。え、なんかさ、波動さ、なんか私言うほど疲れなかった。だってさ、一試合で振り踊るのって右手じゃん。なるほど、ね、一番ラブチーズつらい。なるほどね。何点取ったの波動？え、でもなんかシールドやったよ。あ、シールドか。じゃあ私との相性いいね。シールドを入れてって言ってるのに、うんうん、なんかみんな約束破って大きさに入れたの。いらない大きさね。私は欲しいわ、シールド以外が欲しい。シールドも、シールド一択でって言ったら大きさにめっちゃ入ってた。だそうです。ちゃんとシールド入れてあげてください。反抗期の、反抗期ね。だから私6点取ったの、1試合で。1試合っていうかあれで、なんかね、さっきね、今日ね、食べずにされてて、うん、見たい、それ。なんか私それ調べてたらまだ出てなかったから、いいにしたいんで。じゃん、これどうでしょう。でもシールドにしてはやってるくない、うん、割とすごいじゃん。見て、総合順位2位だって。えもういけんじゃない、これ。いけるんじゃない、いけるんじゃない。見てさ、あと5試合あるんだよ。ほんとだ、残り予選数5試合だって。今この肉おいしい。あと1回くらい出させていただいたらいける、いける。うちら一緒に出ようね。え、マジでやろう。出るよ。みんなね、シールド使う人がいないから、他がちょっと逆に使ってシールド守ります、うんうん、前回もうシールドすんの諦めた、うん、でもね、意外とね、うん、決勝戦、あの16期さんと戦ったんだけど、うんうん、あのルッキーさんとリンさん、2人ともあれだったよ、攻めだった。結構先輩って絶対シールドと攻めみたいな、ね、確かに感じだったか、びっくりした。美味しいでしょうか。花火飛んでるよ。なになに、わ、めっちゃ来てる。まるみさん、ふくたんさん、たいすけさん、ダーツプロさん、たけしさん、いろっちさん、えいちゃさん、ドラちゃん、えいちゃさん、ありがとうございます。なんか花火なんですね、もう。かわいい、初めて見た、ね、これあんまり脂っこくないよ。本当？うん、美味しい。ちょっとね、なんかあんまり食欲ない。でもなんか意外とね、いける。今日じゃあショールームなんかしないでおこうかな。夜いいね。え？人参いらないよ別に。食べな、ちゃんと。ちゃんと食べな。うん、ちゃんと食べな。いる？あ、たけさんありがとうございます。ごめんなさい。おもろい。あの日、人類が思い出した。鳥かごの中に囚われていた。これは柱より後ろの2列目の端。みんな狙いな、ここの席。まあ狙わなくてもいいけど。ポテちゃん野菜食べてる？本当？じゃがいも食べた。炭水化物よ、それは。じゃがりこ食べた。人参、かぼちゃ、ブロッコリー。
なんかね、ヨーグルトとか買ってきたんだけど、うん、食べよっかな。うん、後で食べる。食べな。ちょっと重たくなってきた。重い？やっぱたくあんが好き。白、白米じゃないからいいじゃん。玄米。玄米好き。なんでハズレになるの？こんな。ちょっとオムライスはいらないかもしれない。持ってこっかお家に。でもね、今日はね、今日の夜は楽しいので、パーティー、花火、花火ありがとうございます。ドラちゃんだって。ドラちゃん、ドラえもんだね。きなこさん、しんしの羊さん、ドラちゃん、たけしさん、ザライヤさん、ありがとうございます。やった。体力はどう？体力は平気。もうヘトヘト。そんなにヘトヘトじゃないかも。でも明日が怖いんだよ。体がバキバキ。お見送りの時に一番声を出すわけ。わかる？喉を使う声を出しちゃう。だからちょっとそれがね、心配。ああ、そうね。一生当たらないの？気合い。気合いです。ひぴちゃん、かずやさん、ありがとうございます。声だけはでかいから。私、もうお見送りマジ、蚊のような、か細い声でした。そう、前髪切ったんです、さっき。え、めっちゃいい。でもまだ良くないので、もうちょっとちゃんとします。え、どこどうするの？え、綺麗になる、なる、魔法、魔法かける魔法。え、何の魔法？ちょっと前髪綺麗になる魔法。太もも痛い。太もも痛いの？まだ痛くないわ。あと、右腕筋肉。右腕筋肉なんか右腕筋肉ね。結構モリモリになっちゃった。マジ？悲しい。なんかモリモリらしいです。注目ポイントでそこ。よろしくお願いします。夜公演は出場限定なので。うわ、もうお腹いっぱいっていうか胃もたれしたかも。肩幅やばいよね。何？あ、そう、なんか衣装の上に T シャツ着てるから肩幅やばいって自分でずっと言ってる。ちょっと肩幅してる。パンダムみたいな肩幅。ゆきたん、ありがとうございます。たけしさん、ありがとうございます。今、花火なんだね。花火したんです、私。手持ち花火。なんかめっちゃ雨の午前中雨降った日かなんかで、なんか湿気てて、なんかろうそくに火つけてたのに、なんかろうそくめっちゃすぐ消えてました。あと煙がすごかった。なんか花火していい公園だったんですけど、大きな声で花火して、花火ですよって言うか迷うぐらい煙すごかった。ホテタンやった、ホテタン。私もう存在消えてるじゃん。マジで、あの本当にタンって言われるのはいいけど、あの存在消えるから。タンホテにしたらいいやん。いや、もうそれも顔とか存在消えてんだって私のね。何もいらないかもしれん。今日日傘持ってきたよ、普通に。やめてね、今日のコール。今日はやめた、何も持ってこなかった。うん、眠たいからバイバイしようかな。うん、バイバイ。一旦高速インクあげとく。ちょい寝てる。そんな感じだそうです、ホテちゃんは。めっちゃマサイさんはなんかそこら辺にいるかも。消えた、消えました。ゆいちにね、あ、ゆいちと写真撮りました。10万衣装でも撮りました。でもなんかね、 MC 私とゆいちは後からないんですけど、一個ねないっていうか、なんかそこはないんですけど、だから待ってる時に写真撮りました。赤ちゃんだよね、ほんとかわいい。うちらが小6の時に小1のお世話してた年代だって。やばくない？ちょっと待って、それはもう
もう娘じゃん、もはや娘あ、写真ね、ツイートしよう、後で。ゆいちちゃんは5回やるんですよ、金土日で。なんかおねむさんだった、かわいかった。もう私何もいらないかもしれない。お腹は空いてるけど、ちょっとご飯はいらないな。ゼリー食べます、ゼリー後で。ポストしか、ポストって言わない。水島さんになってたら、ねえ今日水島さんになってるよって言ったら、いや迷ったんですみたいな。だからみんちゃんですよ。みんちゃん、おー、若いから大丈夫。なんかさ、私まゆのことまゆちゃんって呼ぶんですけど、なんかいざまゆちゃんってね、今日久しぶりに呼んだらなんか違和感を感じた。なんかあと10分ちょいぐらいかな、うん。大吉さん、くもありがとうございます。ちょっと目に光が入んないところでやってるから、ちょっと入れてみよう光。あ、ちょっと待って、これをやったら傾いちゃう。今日はスマホスタンド持ってきたんですよ。いつもはなんか持ってこないんですけど、まあ、今日はショールームしたいなと思って意思を持って持って帰ります。マサルっては呼びません、絶対に。違和感を感じる、違和感を感じるんです。マサル呼びしたことないよ、本当に。ジュルさん、ありがとう。そうなんです。マサちゃんはなんかあんま呼ばないね。まゆちゃんか、まゆか、いや、まゆちゃんかな。でも連絡取ってるとき別に名前呼ぶことないからさ、あんまり。79劇場です、イン劇場。私イン劇場です。うん、ありがとうございます。ヨコルさん、ありがとう。いや、美人はね、あんま。でもね、痩せたんです。私なんか衣装着たらめっちゃ、いや、なんかゆとりがあって。さんまさん、ありがとうございます。そう、衣装にゆとりがあって、それでなんかフェイントのブーツ、フェイントの曲、ブーツなんですよ。私は両足とも、両足ともってか私だけなんですけど、両足ブーツとかね。そう、めっちゃゆるいと言ったらゆるかった。ひろきさん、ありがとうございます。夏痩せっていうか夏風めっちゃちっちゃくなった。夏風だったんで、ちょっと痩せてしまいまして、めっちゃなんかね、体重減った。めっちゃじゃないな、なんか前、武道館、前回の武道館コンサート前はコロナにかかってしまって。待って、なんか来たよ。自然じゃないね、全然。たけしさん、ありがとうございます。じゅんさん、あ、ありがとうございます。たくさん、ありがとうございます。えいちゃさん、ありがとうございます。じゅんさん、ありがとうございます。そうで、違うで、コロナにかかったら、まあ、喉が痛くて、まあ、喉が痛いからご飯があんま喉を通らなかったんですよ、その時にね。おしゃべりが上手です、ずっとしゃべってます。そうだから喉が痛かったからご飯を食べれなかったんですよ。で、今この前の風邪は別にその喉痛くなかったんですけど、まあ、風邪ひいたら食欲なくなるんですよ。まあ、なんかすごい反応してる人隣にいるから怖いわ。だから痩せました。よかったです。以上です。ビビるぐらい痩せてた、そんなことはない。おーちゃんさん、ルイージさん、アベメイさん、ありがとうございます。ダライヤさん、ありがとうございます。まあ、全然今もなんか別に体重減ったままなので、なんかさ、緩くなって、でもあの骨盤から落ちないから、まあ、骨盤って大事だねって話をしてました。骨盤ね、広すぎていいこと。骨盤で引っかかる、そう、引っかかるんですよ。もう来たらめっちゃアンコールの衣装とか、今日17時に TikTok あります。皆さん、いいねとコメント。アンコールの衣装とか緩かったです。泉、自転車乗れるけど全然前に進まない。え、それって自転車のただ乗ってるだけやん。で、そう、だからね、友達のお母さんにね、歩いた方があの子早いよって言われた。私は学校まで何キロだったっけな、6キロないぐらいだったんですよ。6キロないぐらいだったのを20分とか25分とかでついてた、ベンチャリで。みずみ、函館で増量してきた。いいよ、太って帰ってきました。そんなわかんないよ。
なんか電チャリで、電チャリ早いんですよ本当に。あ、電動じゃないからかな。そう、いや電動じゃなくても進むよ。進む進む。進むよ、進むけど歩く人より遅いって。それはちょっとおかしい。だからあのたまにさ電動ね、なんかたまに歩きの人とかいるじゃん。遊ぶ時にうわこっち自転車だなみたいな、全然困んない、大丈夫だから。みゆあの自転車ですからね、私電チャリね、原チャリじゃないですよ。あの私と遊ぶ時、私がチャリでも電動自転車、皆さん歩きで大丈夫です。電チャリって言うんですよ。まあパンカー直ってないですまだ。でもなんか出張のやつ呼ばないとなって。電動自転車です。でも免許はないです私に。いい、ね、ちょうどいい。そう自転車なんですけど便利ですよマジで。私高校生の頃も電動自転車使ってめっちゃ いろんなとこ行ってないけど、なんか放課後遊びに行ったりしてた。電動自転車マジで重いですよ。なんか10キロぐらいある多分。あと車に乗らないんですよ、なんか高さがあるから。パンクしてます。バッテリーも重いですし、うん、重たい普通。レイレイさんありがとうございます。別に私は破壊してないんですよ。パンクってさ自然に起きるものだから私のせいじゃないです。そう坂多いので、この前の神奈川県って坂多いんですよ。配信の時に紹介されたルイージさん、イチャさんありがとうございます。タナヤさんありがとうございます。あの配信終わって別にあの電動自転車を使って行きたかっただけなんで、2時間ぐらいあったわけじゃないですか。別にねいいんです。買いに行きました。バッテリーも取られたことないかも。なんかついてますよね。なんか最近のは結構セキュリティ頑丈みたいな感じか。のんたさんありがとうございます。ひろきさんありがとうございます。アイシャドウを使いました。なんか自転車ショップまで行けないから呼びましたね、お家に。でもなんかそういうのが主流じゃないんだ。まあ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 そんなことは置いといて、マイル公園なので自転車いいですよ、めっちゃ。自転車マジでいいです。笑ったら本当に楽。48分だよもう。なんだと？なんだと？じゃあちょっと次あのあれが変わったら私は読みますね。だから多分ぴったりになった。夜公園も元気に頑張ります。でも意外と暑いけど歩いてるよりは楽なんですよ私にとっては。やっぱお腹空いてきた。また大輔さんありがとうございます。お二人ありがとうございます。元気に頑張ったって。元気にしたの顔のね余白が嫌だな、嫌だなとか言って思います。皆さん配信も見てください。あ、そっか、浴衣花火ポイントみたいなのがあるんだね。明日もショールームできたらしたいと思いますが、ちょっと元気次第。ありがとうございます。皆さんも負けないくらいコールとか名前呼んだりしてください、ね。あ、でも筋肉めっちゃつくわ。あの自転車こいでると元気なんですけど、何その、ね、公演第一なんで。楽しみ、楽しみ、楽しみましょう。ということでランキング変わった、変わった？もうちょっとかも私。私変わってないんだけど。本当に？なんかちょっと遅いのかな。コールめっちゃ聞こえてました。リズミーって声いっぱい聞こえました。お昼も。だから夜もたくさん待ってます。そう、ゆいちちゃんと新芽が多いので可愛い隣にいるの。ゴリミンコールは違うよ、ミズミンでお願いします初めて聞いた。ではということでランキング読みます。読みます、ランキングを。私も15位、サトシックさんありがとうございます。14位、モントさんありがとうございます。もう皆さん、あの、ね、ありがとうございます。12位、サツマメモさんありがとうございます。応募してくれてって感じなのでランキング読みます。10位、ナナナさんありがとうございます。8位、ダイキチさんありがとうございます。13位、ダライヤさんありがとうございます。12位、オーちゃんありがとうございます。11位、シンシンスジさんありがとうございます。10位、ダイスケさんありがとうございます。9位、ユキタンありがとうございます。8位、レイレイちゃんありがとうございます。7位、ルイジさんありがとうございます。6位、大吉さんありがとうございます。5位、エイチャさんありがとうございます。4位、たけしさんありがとうございます。そして3位、ドラちゃんありがとうございます。2位、ひろきさんありがとうございます。そして1位、じゅんさんありがとうございます。皆さん楽しみたいと思います。ありがとうございます。
。目の前に愛ちゃんがいます。ピースしてます私に。パーだけです。ありがとうございました。じゃあ夜公演もよろしくお願いします。またね。バイバーイ。